どうも、こんちゃでございますね。こんちゃでございます。お腹すいたんでね、なんか飯食おうってことで、ロジャースの弁当になります。最近こればっかだけどね、簡単だけど意外と美味しい。あのね、ロジャースの弁当買ってくれや終わりみたいな。国産豚生姜焼き弁当ですね。国産豚生姜焼き弁当をいただきたいと思いますね。ロジャースの弁当ね、もう最近いろいろ食ってるんでね、あの、売り場に行ってね、あれこれ一回動画撮ったかな撮らないかなってもう分かんなくなっちゃったんで結構ね、うっかりね、あの、かつてですね、動画撮ったやつの弁当をまた買ってくるってこともありましてですね、なかなか最近ですね、コスパが悪くなりましたみたいな、何のコスパかよく分かんないんだけど、まあ、そんな感じでいただいてみたいと思いますね。国産豚生姜焼き弁当ですね。はい。これがこうなってますね。で、例によってこの上になってるふりかけは外して、で、これでちょっと電子レンジでチンをしたいと思いますが、ご飯どうかな、昨日買ってきたんだ、この弁当。あ、ちょっと干からびてるかな。ちょっと干からびてるときはどうするかっていうとですね、この上にですね、お水かけるんですけど、もうお茶でもいいんだけどね、こうやってね。これはウルン茶ですけど、こうやって上にかける。で、これでですね、電子レンジでチンをしますと、ふっくらご飯に戻るということになっておりますので、よろしくお願いします。ほりゃ、じゃあ、ちょっと電子レンジでチングしていきますね。チングをするのさ、ポイポイポイ。よいしょ、よいしょ、ドンと。よし、よし。そしてもう一個、山田うどんなんですが、山田うどん赤パンチ味うどんって買ってきました。山田うどんのね、赤パンチ味ってやつなんですけど、山田うどんは、あの、まあ、いわゆる、まあ、国道沿いによくあるやつなんで、あの、埼玉県民のソウルフードって書いてあるけど、これは嘘です、嘘です。はい。ちょっとまずお湯まず入れていきます。ちょっと待ってね、はい。山田うどんの赤パンチ、はい、山田うどん食堂赤パンチうどんっていうのを買ってきたんで、これをちょっとですね、食う、あの、な、弁当に合わせて食おうということなんですが、山田うどん、これね、埼玉県のソウルフードって書いてありますけど、これはね、嘘です。山田県の、埼玉県の、確かに埼玉県がね、多いんだよ、山田うどんは数は。でもね、ソウルフードって感じじゃないね。僕はやっぱりね、うどん、そば食いたくなったら、まあ、ゆで太郎ですね。あの、ゆで太郎ただうどんがないんでね、あそこそばなんだけど、あのね、や、あの、日本はね、じゃあ埼玉はね、あの、武蔵野うどんのですね、あの、聖地みたいなところがあってですね、美味しいうどん屋さんいっぱいあるんだよ。で、まあ、その、で、蕎麦はね、美味しい蕎麦屋さんはあるんだけど結構少ないから、それはね、もう、ゆで太郎でね、代替しちゃうんでね。よいしょ。よいしょ。はい。あとはね、あと行くのはね、あの、ゆで太郎結構やっぱ美味しいしね、昔はゆで太郎イコールまずいだったけどね、最近のゆで太郎すごい美味しくなった。あと、あの、やっぱ富士蕎麦ですよね。あの辺でやります。で、山田うどんはじゃあ何のためのニーズがあるのかっていうのは、それは過去動画でご説明した通り、トラックの運転手です。山田うどん食堂っていうのはですね、山田うどんっていうのは大抵でかい駐車場があります。なんで、トラックのうんちゃんがですね、飯食う場所です。山田うどんっていうのは。だから、それはそれでニーズがあるんだよね。だから、山田うどんはね、決してね、あの手の店の中では安くもないし、美味しくもないです。ただね、駐車場が広い。山田うどんの特徴はともかくですね、駐車場が広いんで、あの、トラックのうんちゃんがね、食事をするには非常にいい場所なんですよね。だからそれぞれみんな住み分けてるんだよね。埼玉県民のソウルフードは何かっていう話なんだけど、じゃあ、これはね、僕はね、やっぱね、これ、あの、サイゼリアですね、マジで。あの、サイゼリアがですね、非常に埼玉県内は多いです。発祥の地はなんか東京都内らしいんだけど、サイゼリア の工場も埼玉県内にありますし、やっぱ埼玉県のですね、そのソウルフードって言ったらまずサイゼリアですね。あとは、ラパンとか、ルーパンとかね、ルーパン俺あんま行かないんだけど、ルーパンとかね。あと、ニャンニャンはね、やっぱり、ね、埼玉県のソウルフードだと思います。ニャンニャンね、俺、あの、はっきり言いますけど、そんな美味しいとは思わないし、最近はちょっと値上げが続いてて、ニャンニャンも。そんな、
安くもなくなったんだけど、でも結構、うん、行く、あの、お店に似合ってるの、あれソウルフードだからさ、あの、要するに、ちっちゃい頃からよく食ってたんで、そんな感じで、高くてまずくても行くって、これもソウルフードですけど、まあ、にゃんにゃんがまずいとは言わないけど、うん、やっぱりそんな安くもないし、その、日高屋とかああいうラーメンチェーン店に比べれば安くもないしっていうのはあるんで、で、じゃあなんでニャンニャン行くのかって、やっぱ昔から食ってるからなんだよね。うん、あ、赤玉パンチじゃないね、これね。普通の激、あの、普通のちょっと辛いカップ麺ですね、普通の。山田うどんの赤玉パンチって何かっていうと、もつ煮です。もつ煮の辛いやつ。山田うどんはね、まあそんな特徴のない店なんだけど、唯一美味しいなと思うのはもつ煮。うん。山田うどんのね、もつ煮はすごく美味しい。で、これがですね、あの、パンチと言います。うん、パンチです。で、山田うどんのね、あの、食う価値があるのはね、もつ煮。うん。あとはもう朝早くからやってから朝ごはん代わりとか、まあ、まあ、たまたま通りかかって食うぐらいですね。うん。うん。あとは、最近はなんか、アプリとかで無料トッピングとかね、出してたりするから、まあ、それで、なんか、使いたいから、まあ、立ち寄るぐらいなもんですかね。うん。生ガンゾンはそうだね。うん。あの、もつ煮は伝統的に美味しいです。山田うどんは。で、もつ煮に山盛りの汁ご飯食って、その横にうどんをつけるというのがですね、あの、ガテン系の飯の一つのパターンですね。うん。もつ煮定食、ご飯大盛り、うどん付き。うん。これですね。うん。まあ、俺はさすがに今はそんな食わないけどね。うん。あの、職人のおっちゃんとかよくそんな食事してますよね。うん。これで4トントラックなんだよ。乗ってる車がさ、乗ってる車が4トントラックで道路工事なんで、で、あの、水道工事のおっちゃんなんかがさ、あの、午前中と午後の現場が違う。だから、水道の引き込み工事なんかやってるおっちゃんがさ、うん。午前中の現場と午後の現場が別の現場だとさ、まず午前中の現場で働いた人、まあ、あの、機材積んだ4トントラック運転して、途中で山田うどんに寄って、それで、うん、パンチ定食。あの、山田うどんはね、もつ煮のことパンチって言うんだよ。なぜか知らんけど、パンチって言うんだけど、パンチ定食のご飯大盛りで、で、うん。それにたぬきうどんをつけるわけだ。うん。うん。それで、昼食って、んでまあ、うん。午後の現場に向かう。これがですね、山田うどんの一番正しい食い方ですね。うん。うん。あとは山田うどん、ま、山田うどんで、飯食って、で、山田うどんに駐車場止めたまんま、あの、近所の銭湯に行って風呂入っていくトラックのうんちゃんとかね。まあ、いろんなのいますけど、うん。うん。まあ、あれだよね、うん。ともかく、うん。よいしょ、うん、で、こっちのロジャースの弁当の方なんだけど、うん、肉の量がすごい多いね、これね。気づいてた？これ食ってたけど、すごい肉の量が多いんだよ。これでもう半分ぐらい食っちゃったけどね。肉の量が多いね、これね。うん。うん。
今国産生姜焼き弁当とか言ってるから、まあ実際豚肉って意外ともともと国産の比率が高いんでね、豚って、うん、輸入の豚よりね国産の方がね、なんでなんだろうね、養豚業者って割合ね国産多いんだよね。で料金はね、あの今ブラジルとタイがからの輸入が圧倒的に多いんだけど、養鶏は、うん、豚は結構国産が多いよね、うん、うん、しかも本当の国産だから、日本の安い国産牛っていうのはアメリカで育てて、それで生きたまま飛行機で国内に運んで、で国内で1週間か2週間か飼育するんだよね。そうすると国産牛になるんだよね。うん。で解体するってパターンが多かったんだけどね。でも偽物の国産牛もそろそろ円安が激しくて、そろそろビジネスモデルもやばくなってきたよね。うん。だから日本の畜産業って、まあ養豚は国内で昔からずっとやってて結構多かったけど、養豚は割合早くね、生まれてから出荷までが早いから、うん、外国から運ぶより効率がいいっていうことで国産が結構残ってたけど、でも結構廃業してたりもするけどね。もうそれでうん、畜産業はもう超高級和牛以外はもうどんどん廃業してて、うん、あと乳牛業者がね、乳牛で生まれたお寿司とか、そういう、あと乳が出なくなったメス牛とかの処分にね困ったりとかしていろいろしてたけど、うん、円安が進むとね、やっぱりうん、畜産業なんかも国内がガンガン復活してってなかなかいいんではないかみたいな気がするけどね。うん。うん。世の中の政策ってさ、何でもそうだけど、いい面と悪い面が必ずあって、その調整でやってるからさ、世の中の人はさ、常にさ、悪い方ばっかさ、取り上げて騒ぐからさ、うん。だから、行政とか与党の議員っていうのはいつも批判にさらされるんだけど、実際は失うもの以上に得るものが多いからこそやってるんだって。だから今の日本の円安制約策なんかもね、どれ得るものが山のようにあるからやってるんだって、うん、それを日本人が貧しくなったって焚きつけられてもね困るよね。うん、円安になって産業がそうやって全部日本国内に帰ってくれば、もう国内総生産 GDP は跳ね上がると思うよ、多分。うん、国内で作った方が安いからね。うん、だから安い輸入品に、うん、頼ってた人たちはね、いろいろまた立ち直ビジネスモデルの見直しをね迫られていくとは思うけど、うん、まあそれはそれでしょうがないよね。うん、まあどうなるかね。うん、まあ何か言っても日本のさ商社の人はたくましいよね。うん、アメリカ産の小麦がもう円安で高くなっちゃってどうしようもないんであれば、もう別のどっから買うとこまた探してくるみたいな感じになって、うん、まあ今ウクライナがね、うん、焼け野原になってっからね、うん、まあロシアとか中国産のね小麦とかを多分なんかうまくことやってんじゃねえかなと思うんだけど、
でね、はい、まあまあ、あんま余計なことはサブチャンネルでも喋んない方がいいので、はい、では山田うどん定食の赤パンチでございますね。赤パンチということで、なんと国産豚生姜焼き弁当、うん、ロジャース国産豚生姜焼き弁当、見た目以上に豚肉いっぱいということでね、非常に美味しかったですね、うん、ということでやっぱロジャースはいいね、うん、というわけでどうも、ごちそうさんでした。では失礼いたします。